さんこんにちは、ほんちです。今回はですね、ウォーキングデッドシーズン8について語っていきたいと思います。こんな感じで登場人物がいっぱいシーズン7から出てきたんですけど、前回からっていうと、生存人グループ、ジェイブスたちですね。清掃人グループが、ビックラを裏切るところですね。裏切って、で、銃撃戦の中、王国グループと、まあ、ヒルトップの援軍が現れて、救世主と清掃人が撤退するっていうところですね。確か清掃人グループがリックグループに協力するって言ったものの、ちょっと裏切ってしまって、まあ、銃撃戦が起こり、まあそこでね、王国とヒルトップのヘルプがあって、なんとかとりあえず救世主グループと清掃人グループが撤退するところで確か終わってたはずです。で、シーズン7で亡くなってしまった人たち、本当にずっとシーズン1とか途中から出てきたメインメンバーが亡くなっちゃうシーンが多かったんですよね、シーズン1が。それこそ私がシーズン1から登場していて、ウォーキングデッド最も一押しの大大大好きなグレンがですね、亡くなっちゃうんです。とっても衝撃的なシーンでね、ミーガンがね、救世主に囲まれまして、ビッグ一味がひざまずかさられて、で、ルシールで撲殺されちゃうんです、私の推しのグレンが。これね、結構ウォーキングデッドファン的にはまあ一応原作通りとは言われてるんですけど、まあいざ映像で見るとまあえげつないぐらい えぐくて、噂によるとシーズン7のミーガンがルシールで撲殺するシーンでウォーキングデッド離脱する人が結構多かったそうです。私もね、ガチ泣きしましたし、グレンが殴られるところとか、ビッグイチミもなんかもうやばくないみたいな焦りと、グレンここでいなくなっちゃうのっていうびっくりさと、もう相変わらず平気でこうメインメンバーを殺してっちゃうウォーキングデッドにちょっとびっくりして、まあ離脱するまではいかないけど、離脱しちゃう人の気持ちがすごいわかる回でしたね。そんでですね、シーズン4から出てきましたリックグループのリック一味、エイブラハムもですよ。エイブラハムも、ニーガンにルシールで撲殺されていなくなってしまいました。エイブラハムね、私のイメージ的には結構ダリルとかメルルとかその辺と同じぐらい結構我が道行くタイプの、もう頼りになるね、結構筋肉質のマッチョマンで、もうエイブラハムなんて口悪いし、なかなか最初馴染めないタイプだったんですけどね、なんかそこにいてくれると安心する、安心感みたいなのはすごい抱えてた人物だったんですけど、まあ死に方もね、最後の最後まで命乞いするよりもなんか死んでやるよみたいな、ニーガンに対して立ち向かって最後ニーガンに殺されるのもなんかすごいエイブラハムっぽい死に方だなと思って、なんか逆にかっこいいなって、かっこよく散ってったなって思いましたね。まあでもね、それでエイブラハムが殴られて、それでこうダリルが切れたことによってグレンが犠牲になってしまったっていう、まあ、ちょっとダリルのせいみたいな雰囲気になっちゃいましたけど、まあ、エイブラハムもこのシーズン7で離脱してしまいました。そしてですね、スペンサー、シーズン5のアレクサンドリアの住民として出てきたスペンサー、ディアナ一家の、ね、メンバーだったんですけど、スペンサーもね、ミーガンに刺されてしまって、死んでしまいました。そしてですね、同じぐらいエイブラハムと同じぐらいずっとね、メインで出てたメインメンバーのシーズン3から出てたウッドベリーグループのサシャがですね、まだこれも切なかったですね。捕まってですね、檻みたいなのに入れられて、で、ニーガ一味と一緒に連れてこられるんですけど、その檻箱の中で、まあ、友人の薬を飲んで自殺してね、亡くなっちゃうっていう、結構もう本当に、なんだろう、エイブラハム、サシャ、グレンと、もう一気にメインメンバーが3人いなくなっちゃうっていう、びっくりですよね。タイリース、お兄ちゃん先亡くなっちゃったじゃないですか。サッシャも後追いかけるようにね、自殺して亡くなって、最後ゾンビとなってね、一瞬ニーガンに襲いかかるんですけど、なんか切ないですよね。どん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 いなくなっちゃう。王国チームのベンジャミンとリチャードもいなくなっちゃいましたね。ベンジャミンは、ジャレットに撃たれまして、
亡くなっちゃいまして、リチャードはモーガンに締め殺されちゃいましたね。この2人も王国チームシーズン7で出てきたばっかなのにもういなくなっちゃうっていう、まあ、こんな感じで、シーズン7はメインメンバーが続々といなくなってしまいました。そしてシーズン8、新しい登場人物が特にどこのグループも属さないのかな、アルデンとセリクが出てきます。アルデンっていうのが救世主で捕虜なんですけど、とってもいいやつなんです、アルデンは。でセリクはですね、一人さまよっていた青年で医者経験がある、青年ですね、方ですね、まあ、そんな感じでシーズン8はちょっと登場人物が少ないんですけど、こんな感じになります。でシーズン8がですね、またねすごいところからスタートするんですよね。救世主グループの位置にドワイトいるじゃないですか。ドワイトの内部情報に基づいて、アレクサンドリアとヒルトップと王国はサンクチュアリーと全面戦争を始めることにします。やっぱりね、こう対サンクチュアリーだとなかなかこうアレクサンドリアだけではかなわないもので、まあ、そこにヒルトップと王国も協力するよということで全面戦争を準備します。でダリルはですね、ウォーカーたちをサンクチュアリにおびき寄せまして、でゲイブリエルは救世主に寝返ったグレゴリーを助けようとして取り残されるんです。でニーガンと共に脱出するんですけれども、感染症になってしまいます。でヒルトップ軍はですね、別の基地を襲撃して、捕虜をヒルトップに連れ帰り、グレゴリーと共に檻に入れるんですね。で別の基地を攻撃した王国軍はほぼ全滅しまして、エゼキエルは王ですね、ついに沈んでしまいます。そしてダリルとリックはですね、救世主の爆弾と重火器を手に入れるんですけれども、2人が争うんですね途中で。それで爆発を招いてしまって、失われてしまうんですね。でリックは労働者の巻き添いを躊躇して、戦いは膠着してしまいます。やっぱり労働者の方はね、なかなか戦闘力がないもので、ちょっとリックはここで戸惑ってしまうんですね。でカールはですね、セリクを仲間にします。新しく、シーズン8から出てきたセリク、医者経験があるセリクですね。カールはセリクを、仲間にするんですけども、道中なんと噛まれてしまいます。やばい。なんですけど噛まれたことを内緒にするんですね。でリックはジーリスたちを説得して、再び同盟を組みまして、一回裏切られたんですけど、それでももう一回説得して再び同盟を組みます。で途中で上空を飛ぶヘリコプターを目撃するんですね。このヘリコプターが一体何の意味があるのかっていう、まあ、ちょっと後でね、あ、もしかしたらあのヘリコプターってなるシーンがあるんですけど、ここではまだちょっと目撃をするだけで、そのヘリコプターが何のヘリコプターなのか分かっておりません。そして、ダリル、タラ、モーガンはサンクチュアリーに、車を突っ込み、ウォーカーを招き入れるのですが、友人の工夫で救世主は脱出するんですね。もう友人さ、マジで本当にこの辺マジお前何やってんだよって思うところが多々あるんですよ。最初はさ、リックの仲間で入ってきたのに救世主の方に寝返って、ね、逆に言えば元仲間のねダリルたちの努力を水の泡にしてしまう。お前は本当どっち側の味方なんだっていうのが、ちょっとこの辺からね友人が謎になってくるんですよね。で、まあ、友人の工夫で救世主たちが脱出してしまいます。友人のもなかった、もしかしたらウォーカーに噛まれてね勝ってるかもしれないですけど、まあ、友人のせいで。そしてその救世主はですね、アレクサンドリアとヒルトップ王国を襲撃しに来ます。まあ、そりゃそうですよね、やっぱやられたらやり返す精神で。でリックは逃げたアレキサンドリアの仲間たちに再会して、そこでですね、自分の息子のカールが噛まれたことを知ってしまいます。隠していたんですけど、なんですけどカールはですね、手紙を残して、自ら命を絶ってしまいます。やっぱりこう噛まれて感染が早いので、もう助からないってことを察したんでしょうね。手紙を残して死ぬんです。ここのシーンもねまた悲しいんですよ。シーズン1から息子のカールもずっと出てきて、シーズン8でこの間にも撮影年数は結構ほんと10年近く経ってるんですけど、ほんとカールもねこんなちっちゃくてすっごい顔さないのにもう立派な男性になっちゃってね、成長してるところもこうドラマとともに見れてたんですけど、そのカールがなんと自らの命を絶って、亡くなってしまいます。
そして、連合軍はヒルトップで合流するんですね。で、サイモンはですね、ニーガーの命令に背いて、ジェイリス以外の清掃人全員を殺してしまいます。まあ、基本的にね、清掃人グループって、まあ、ほぼジェイリスがメインでしか出てこないんですけど、まあ、後ろにもね、後ろ盾で仲間がいっぱいいたんですけど、まさかのジェイリス以外全員殺されてしまいます。一掃されてしまいます。このシーンもなかなかにエグかったですね。で、その後、救世主はヒルトップに向かうんですけど、途中でニーガンはリックに襲われまして、1対1の対決をします。ここで来ました。で、ニーガンは死んだと思ったサイモンがですね、ヒルトップを攻撃するも撃退されてしまいます。急にニーガンいなくなるとみんな弱くなるみたいな。やっぱ、なんかよくありますよね。やっぱリーダーいると強いけど、リーダーいなくなると急に弱いみたいな。そんな感じで、ちょっと調子乗っていくんですけど、見事に撃退されてしまいます。そしてジョージーという女性がですね、ヒルトップを訪れて、本と物資を手渡してくるんですね。で、ニーガンは一旦、ジェイリスに囚われた後、サンクチュアリに戻ります。ニーガン、まだ死んでませんよ、彼は。で、ロジータとダリルはユージーンを、まあ、奪い返すんですけれども、また逃げられてしまいまして、で、まさかのユージーン、また弾薬の製造に精を出すんですね。結局、仲間に助けてもらったのに。本当にね、かき乱すよね。で、ニーガンはですね、ドワイトに偽の攻撃情報を与えるんですね。この辺からちょっと救世主グループの中も、ちょっとごちゃごちゃになっちゃいますね。ちょっとみんな最初からね、やっぱ、こう、リーダーに立てつくのは怖いけども、立てつかないとやばいみたいなところもあって、ちょっと複雑な感じだったんですけど、この辺からちょっと救世主グループの中身もちょっとぐちゃぐちゃになってきます。で、ニーガンはですね、クーデターを計画したサイモンらのグループを皆殺しにします。えぐっニーガン怖っ。で、リックはニーガンとの和解を求めるカールの手紙をそこで読むんですね。で、カールはもう基本的に争いは基本的にしたくないよと、亡くなる前に、自分のお父さんにメッセージを残すんですね。で、無線でニーガンに連絡するんですけれども、拒否されてしまいます。まあ、そんな簡単にいかないですよね。で、リックたちは偽の攻撃情報に騙されて罠にかかってしまいます。やるなぁ、ニーガン。で、救世主たちは一斉に発砲するんですけれども、ユージーンの仕込んだ血管弾薬が暴発してしまいまして、ここまではね、ユージーン、マジお前何やってんだと思ったんですけど、一気にここでユージーンナイスって思ったんですよね。あ、なるほどね、みたいな。弾薬ずっとこまめに作ってたのは、そういう作戦もあったんだと。ここでね、ちょっと形勢逆転するんですよね、ユージーンのおかげで。で、アーロンに説得されたオーシャンサイダーの住民は救世主に火炎瓶を投げます。で、残った救世主はですね、もう勝てないってなって降伏するんですね。リックはニーガンを捕まえまして、カールの望みを話した後、ニーガンの喉をガラスで切りつけます。で、リックは救世主の、捕虜たちに平和を語りかけます。で、その頃、ニーガンはですね、ベッドの上で首に包帯を巻かれ治療されておりまして、一生牢屋で過ごすことを告げられるんですね。なんですけどね、やっぱマギー、ダリル、ジーザスあたりは救世主の、まあ、処遇に満足をせず、復讐の機会を待つというところでシーズン8は終わりますっていう感じですね。で、主な出来事としては、ニーガンのアジトを奇襲する、で、あとは救世主の各拠点と全面戦争をします、清掃人のジェイリスグループのジェイリス以外が全員一掃されます。で、まさかのカールが亡くなってしまいます。そしてニーガンとの決着がつくっていうのが主にシーズン8の流れでした。ここまでビッグ一味もグレンだったり、エイブラハムだったり、サッシャだったり、まあカール、まあカールはゾンビに噛まれたんで別にニーガン一味にやられたわけじゃないんですけど、まあ、ニーガン一味に出会ってから、まあ結構なメインメンバーが亡くなってるんですね。本来だったらニーガンを殺したい気持ちもありますよね。特にマギーなんて自分の旦那を目の前でルシールで撲殺されまして、面でもピョーン飛び出てんのに、もう復讐したいじゃないですか。でも、ビッグはその気持ちを抑えて、カールが、亡くなる前に願っていた、もうみんなで平和に暮らすってことを、まあ、ニーガンに語りかけて、まあ、ニーガンの喉を切りつけるんですけど、急所を切りつけず、生かすんですね、相手。まあ死ぬのは簡単ですよ、基本的に。ただ逆に生かされる方が辛かったりもするじゃないですか、そういう人たちって。だからリックはニーガンを生かすことを決めるんですね。そんで目覚めたニーガン一生牢屋で過ごせと言うんです。まあ、結構、まあ、えげつない終わり方にはなってるんですけど、シーズン8は、まあ、こんな感じの流れで、まさかの可愛いカールが
最後かっこよく散っていくっていう流れで終わっちゃいました。まあ結構ね、リックの勢力 VS なんかニーガンの勢力のなんか全面戦争みたいなのがシーズン8は一番見どころだったのかなって思うんですよね。なんかリックサイド、ニーガンサイド、リックサイド、ニーガンサイドみたいな、結構まあだれちゃう、なんか八百長事案みたいなの結構あるんですけど、いい加減どっちかなんかも決着つけてくんないみたいな流れも途中であったんですけど、二方のね、爪の甘さがより分かった回だったんじゃないかなと思いますね。まあでもニーガンとの決着がやっとここでつきました。長かったですね。結構ニーガン一味に押されてたんですけど、なんとかリック一味が、まあ友人の起点とかもありまして、ギリギリなところで1対1の対決で勝つことができました。まあでも失ったものもたくさんありました。ちょっと悲しい終わり方でしたね、シーズン8は。でまあいろいろと気持ちを抱えたダリルだったりとか、まあダリルもずっと捕らえられてたんでね、多分精神的に参ってる部分もありますし、マギル自分の旦那さんがね、殺されてしまいましたし、まあ大切な仲間とかもいっぱいなくなっちゃったんで、まあリック以外のね、仲間のその心情みたいなのも最後ちょっと垣間見えたんで、シーズン9からはちょっとその仲間たちの心情の変化がどうなっていくのかがちょっと見ものだなとは思います。まあ、そんな感じでシーズン8は、やっと決着がついて終わりました。シーズン9でこれからね、ニーガンがどうなっていくのか、複雑な気持ちを持った仲間たちはどうなっていくのか、カールを失ったリックはどうなっていくのか、もうそれぞれのキャラクターの心情が見ものです。なのでシーズン9皆さんぜひお楽しみに。ということで、ウォーキングデッドシーズン8について語るでした。バイバーイ。次回もまた見てくださいね。じゃんけんぽん。